こんにちは。はじめまして。私の名前はアルレナ・レカサフタリと申します。レナと呼ばれています。インドネシアの中部ジャワの空県市に住んでいます。今年は21歳です。家族は5人います。両親と2人姉と私です。趣味はジョギングをすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。生年月日を教えてください。生年月日は2004年の8月の19日に生まれました。年齢を教えてください。年齢は21歳です。身長と体重を教えてください。身長は151センチメートルです。体重は50キログラムです。長所と短所を教えてください。長所は真面目な人です。その長所は休みの時、畑で父の仕事を手伝っています。短所は緊張しやすい人です。その長所はたくさん人々の前に話すとき、ちょっと緊張します。しないようにどうしますか？水を飲んでリラックスします。趣味は何ですか？趣味はジョギングをすることです。何かスポーツが好きですか？ジョギングが好きです。1週間に何回しますか？1週間に1回ジョギングします。何曜日にしますか？土曜日にジョギングします。昨日しますか？はい、ジョギングします。はい、ジョギングしました。誰としますか？田舎の友達とジョギングします。何人ですか？2人です。どこでしますか？広場でジョギングします。家から広場まで何で行きますか？家から広場まで自転車で行きます。どれくらいかかりますか？5分くらいかかりました。日本語どれくらい勉強していますか？9ヶ月くらい日本語を勉強しています。どこで日本語を勉強しますか？アメリカで日本語を勉強しています。一つクラス何人いますか？20人います。誰と日本語を勉強しますか？先生と友達と日本語を勉強します。面接の練習しますか？いえ、面接の練習しません。でも会話を練習します。日本語はどう読みますか？日本語は難しいですが楽しいです。昨日勉強しましたか？はい、昨日勉強しました。一日に何時くらい勉強しますか？一日に9時間くらい勉強します。学校終わってから何をしますか？学校終わってからお祈りして水を浴びて部屋を掃除します。学校何時から何時までですか？午前8時から午後3時まで学校で日本語を勉強します。何曜日から何曜日までですか？
血呼びから金曜日まで日本語を勉強しています。休みの日は何をしますか？休みの日は畑で父の仕事を手伝っています。何時に学校へ行きますか7時に学校へ行きます。何時に着きましたか7時半着きました。どうもありがとうございます。失礼します。